日銀の田村審議委員は昨日の講演で、目標に沿って物価が上昇した場合、政策金利を最低でも 1% 程度まで引き上げる必要があるという考えを明らかにしました。その後の会見で、年内にさらなる利上げを行う可能性があるのか問われると、予断を持って語ることはできないと明言を避けました。金融緩和の度合いを調整するペースについては、今後の経済、物価、金融情勢次第であり、欧米とは異なりゆっくりとしたペースになる可能性が高いというふうに私としては思っています。